日はプールに入りたいな。それなら楽しく涼めるいいところがあるの。どこ？教えて教えて。もちろん、そこはスプラッシュウォーターパーク。みんな、こんにちは。大崎天菜です。大崎天下です。桑山千雪です。アルストロメリアです。はい、ということで天菜たちは今オープンしたて話題沸騰中のスプラッシュウォーターパークに来ています。今日はこちらの施設を紹介します。すごそうなのたくさんある。どんな体験ができるのかすっごく楽しみ。天下、流れるプールでぷかぷかしたい。いいね。それじゃあ早速浮き輪を借りに。どうしたんですか？流れるプール、あ、じゃあ天下、それ引く。天下ちゃん、頑張って。これ、はい、ということで天下ちゃんのドローの結果、最初のアトラクションは巨大ウォータースライダーになりました。流れるプールでぷかぷか。まだ引けるチャンスはあるからね。ですよね。そっか。みんな楽しそう。もしかして結構怖かったりしますか？そうなんですね。よかった。覚悟を決めて、天菜、行ってきます。天下も行きます。それじゃあ私も行ってきます。めっちゃ気持ちよかった。やった！行きたい。今の全然平気だったから。天下ちゃん、私もちょっと興味あるかな。千雪さんもなんだ。わかりました。やってみます。やっぱりすごく早い。
じゃなかったですよ。次こそ流れるプール、天下ちゃんならきっと弾けるよ。もしかしたら弾きたいって思ってると来ない？なーちゃんか千雪さん、やってみて。じゃあここは私が。ということで、私が弾いたのはスプラッシュウォーターパークの一押し、サバイバルアイランド脱出せよ絶海の孤島でした。おお、天下ちゃん、流れるプール弾けなくてごめんね。ううん、これ早くやりたい。こんにちは。できました。50って出てます。それってどういうことですか？なるほど、あと数字の他にメンバー2って出てるんですが、これは何でしょう？天下はメンバー1。お、アマナリーダーってなってる。責任重大だ。大丈夫です。言われないとわからないかも。お、なんかある。棒と板みたいだけど、サバイバルの基本、火起こし。霧を板に押し付け素早く回転させよう。制限時間以内に指定回数達成でクリアだって。指定回数？30秒以内に3人で合計120回。無理じゃない？待って、説明に続きがあるみたい。リーダーは1人を指名して、選ばれた人はスコアを2倍獲得できます。過去自分でも良いだって。アマナが決めるの？やれる人、天下は多分できない。じゃあここは私かアマナちゃんで。どうしようかな。じゃあリーダーなので、ここはアマナにします。
114回。だったのに。大丈夫、回復アイテムあるって書いてあった。そうだったね、すぐ見つかるといいな。あー、なんかそれっぽいものを見つけちゃったかも。宝箱。回復アイテムだったりしないかな。だったらいいよね。でも天下ちゃん、こういうのって…うん、トラップとかあるかも。だよね、千雪さんはどう思う？私はちょっと冒険してみたい気持ちがあるかな。回復しておけたら後々助かるから、今回は開けよう。天下ちゃん、どうぞ。開けます。この音、何？あ、ライフ5回復してるよ。冒険してみて正解。あ、また宝箱があるよ。今度は何かな。もっといいものかも。武器だったらいいな。武器なんて何に使うの？じゃあ早速開けちゃっていい？うん。あ、千雪さん、大丈夫？ちょっと驚いただけだから。宝箱爆発した。ごめんね、ライフまた10減らしちゃった。天下たちもみんなで開けようって決めた。そうだよ、それにきっとまだまだ回復のチャンスはあるって。そっか、さっきの武器ここで使うんだね。天下ちゃんは残りのライフが少ないから、後ろに下がって銃で風船を狙って。千雪さんはアマナと一緒に前に出て迎撃してもらっていい？了解。
迎撃間に合わないかも。アマナちゃん、後ろに下がって。さっきあまり被弾しなかったから、ここは私が。わかった。ありがとう。殿下、被弾ゼロ。二人が守ってくれたから。だから、今度は殿下が。ございます。迫力満点でめっちゃ楽しかったです。疲れたけど風船打つの気持ちよかったです。ドキドキの冒険をしながらたくさん体を動かせる最高のアトラクションでした。開けてみてもいいですか？お、カニが食べれるお店の券。倒した報酬ってことですか？苦戦させられた分、美味しくいただいちゃおっと。